今日から1週間、兵庫県内で労働相談のキャンペーンが始まります。初日の今日は、働く女性の悩みに応じる特別電話相談窓口が開設されました。はい、女性のための労働相談ホットラインです。今日から1週間、兵庫県内では労働相談の強化週間が始まります。初日の今日と明日は、常設している女性のための労働ホットラインの相談時間が2時間延長され、午前10時から午後7時まで受け付けます。連合兵庫によりますと、この数年は相談件数は減少傾向にあるものの、深刻な内容が多くなっていて、妊娠や出産を理由に退職を迫られるマタニティハラスメントやパワハラをめぐる相談が増えているということです。悩まずに相談するところがなければ、このフリーダイヤルにいつでもかけてきていただいて、もうどんなことでもいいですのでね、これってどうなるんですかっていう質問を電話していただけたらいいなと思います。女性のための労働相談ホットラインは今週末の8日と9日も実施され、同時に JR 元町駅で無料の街頭相談も行われるということです。